今日は12月の14日土曜日です。今日もやってまいりました。大人の危険な遊びでございます。今日はこの危険な雑草地帯見てください。こんだけまだあります。これ前回反対側から見た柿の木が見えるいう方の反対側の方に回ってこちらに来ました。はい、ということでこれをですね、今草刈り機の暖気中で、もうしばらくしたらとりあえず向こうまで行けるように草を刈った後に全体を刈っていくということなので頑張っていきたいと思います。
お